いや、全然全然。すごく。なんか私、一個めちゃめちゃ印象に残ってることがあって、新内さんが楽屋で、納豆食べてましたよね。確かに。あ、すごい。いや、違うんですよ。食べてました、きっと。いや、違うんです。これは嫌だったっていうことじゃなくて、私も楽屋で納豆を食べたい派だったんですね。で、新内さんが食べてらっしゃるのを見て、あ、私もじゃあ楽屋で食べてみようかなって思ったんです、実は。本当ですか？すいません。なんか気遣ってます、はい、本当申し訳ないです。いや、めちゃめちゃ嬉しくて、さすがに乃木坂だけにしろよって感じですよね。本当に。初対面、ほぼ初対面の後輩二人の前で納豆食べる女どう？面白い。いや、でもその時に私はもうめちゃめちゃ納豆が好きで、キャッチフレーズも、納豆大好き松田好花ですって言ってるぐらいなんですよ。の納豆好きだったので、やばい、なんか、もう、嬉しいと思って、やばい。同じこうインスピレーションを感じて、私もそこから楽屋で納豆常習犯になっちゃいました。あー、すいません、私のせい。ちなみにさ、おせちゃんの方はさ、はい、納豆大丈夫なタイプ？あ、もちろんです。 あの全然食べます。家に常備してます。ならよかったです。なんか本当に一応多分ね断りは入れた気がするけど、そんなことなかった。もうおもむろに食べ出した私。なんか喋っってた気がしますけど、なんかごめんねみたいな言って食べ始めてた気がします。あとなんかテニスボール持ってませんでした。テニスボール持ってました。そうなんですよ、ね、あげたよね私。あの肩こりがすごい、私はですが肩こりがすごいって話をしたら、新内さんが持ってた、なんかほぐすボールをその場でくださって、今でも使ってます。嬉しい。そう、私ねたまたま持ってってたんだけど、それなんか家に2個あって、なんか1個、はい、なんかなくしたと思ってもう1個注文しちゃってたやつがあったから、はいはい、2個あるしいいやと思ってあげました。確か本当に、あの重宝してます。あれなかったらもう生きていけなかったですぐらい本当にすごい、本当に役立ってます。嬉しい。欠かせないものだ。どうしよう、今日さ、多分乃木坂のファンの皆さんの方だけじゃなくてさ、その、はい、いつものリスナーの皆さん、はい、プラスさ、その二人が家から来てくれる人もきっといるわけじゃん、はい、多分、はい、すいません本当に、もっとちゃんとした大人なんです私。納豆とか食べないつもりなんですけど、食べてたらしい。すいません、もっとちゃんとします。すいません、暴露しちゃいました。すいません本当に。ありがとうございます。